岩本初恵の半年後最高の自分になる。皆さん、経営学の始まりです。もう暖かくなってきましたね、今日はですね、なんか怪我だったりとか、こう、まあ、辛いことがある時とか、なんかいいことが続かないなという時って、皆さんによく言っているいいことがある前触れっていうのがですね、もう漢字を見たらよくわかるんですよ。よく怪我された人って漢字を見てもらったらわかるんですけどね、怪我っていうのはこれ見てください。怪我というのは我に怪しいって書いて怪我って言うんですけど、自分に怪しくなくても怪我する時があるんですね。それはどんな時かって言ったら、人に伝わってない時とか、人に誤解された時とか、人からどう見られているかというのを意識してない時に怪我しやすいって言われているんです。だからちょっと会社が潰れる人とか、なんか痛い思いをする人とか、なんか体調にこう自信がなくなっていく人っていうのは、人との接し方だったり、自分の体をいたわることだったり、人からどう見られているかだったり、人への気遣いがない時に怪我しやすいんですよ。痛い思いをしやすい。やっぱり人って支え合って生きてますので、痛い思いしたくない、辛い思いしたくない、その怪我もしたくないと思ったら、人に優しくすることで解決しますよというのはもう一つの決まり事なんで、ちょっと自分の中に人に優しくする、これね、ストレスにこうかかりやすい人とか、ストレスに弱い人っていうのは、人に優しくするとストレスは勝てるんですね。ストレスの一番いい方法っていうのは人に優しくすることです。だからもう本当損ばっかりして人に優しくってっていう子供さんのことを言う人がいますけど、その子供ちゃんっていうのは人に優しくするのストレスはないんですね。意外とストレスの解決方法は人に優しくすることです。そして怪我や痛い思いや辛い思いをする時っていうのは、意外と人に気を使ってない時に来ますので、怪しいと書いて人に気遣ってない時に怪我しやすいよってちょっと覚えておかれると、これからの人生違うかなと思います。で、辛いっていうのもですね、実はですね、これ見てください。辛いから一本取ると幸せになるんですよ。だから辛い時がある時っていうのは、何を一本取るかっていうと、もう簡単な道理です。マイナスの言葉を吐かないと幸せが来るんです。だから皆さんはマイナスを一本取ればいいんです。マイナスの言葉を一本取ったら、辛いことでもプラスになって、マイナスの感情がプラスに変わって、辛いことが幸せに変わって、人生が180度変わった人ってたくさんいらっしゃるんで、ぜひ辛いことがあったり、なんかこの頃何かうまくいかないなとか、自分を反省するんじゃなくて、いいことがある前触れってまず思うこと、そして一本辛いのからマイナスを取ると幸せに変わるって覚えておくこと、そしてその一本取るのは何かというと、マイナスを吐かないっていうのを覚えておかれると人生が変わっていくんじゃないかなと思います。これですね、この怪我だったり辛いことだったり、たったこの2つを忘れないで生きていくと、意外とですね、辛いことがあった時でも、マイナスがあった時でも、怪我をした時でも、あ、教えてくれたなと、今自分が見直せばこれ幸せなことに変わるなって、さっと思い直すことができるんで、参考になるんじゃないかなと思います。そうするとですね、このいつも正しく、いつも明るく、いつも仲良くっていう人とのコミュニケーションだったり、明るくだったり正しくだったりって、これが出来上がっていくんですね。大体ですね、自分の身の回りを見て、なんかいつも正しくって明るくって仲良くしてる人って、そんなに地獄見てないよねっていうのが気づかれると思います。周りを見て、ちょっとお金に豊かな人とか、友達が多い人とか、明るい人とか、なんか人に恵まれている人とか、運よく行っている人、家庭が幸せな人って見とったら、大体この3つが備わってます。だったら皆さんもこの3つをこう自分のものにしていきながらやっていかれると、人生はもう黄金たる花が咲くんじゃないかなと思います。だから辛いことも決してマイナスじゃないんですね。マイナスは
自分の口から吐かなければプラスに変わります。そうすると辛いことが幸せに変わります。そして怪我したり痛い思いしたりあっちゃって思うようなことは自分に人に気をつけていくと全部解決していきます。ちょっと参考にしてみると今日の話っていうのは意外と人生の光を指す生き方なんじゃないかなと思います。気をつけて行ってみてください。またねー。